第一章憧れの東京生活と破格の物件。佐藤健太は期待と不安が入り混じった高揚感の中にいました。18歳春、地方の実家を離れ東京の大学に進学することが決まったのです。しかし現実は甘くはありませんでした。都内の家賃相場は想像以上に高く、仕送りと奨学金、それに予定しているアルバイト代を合わせても希望するエリアでまともな部屋を借りるのは難しそうだったのです。不動産屋を何軒回っても健太の条件に合う物件は見つかりません。駅から遠い、築年数が古い、部屋が狭い、妥協点をどこにするか悩みながらふと立ち寄った駅前の小さな不動産屋でのことでした。いらっしゃいませ。少し油ぎった顔をした愛想の良すぎる営業マンが声をかけてきました。彼の名札には店長代理と書かれています。健太が予算と希望条件を伝えると、営業マンはパソコンの画面を操作しながら大げさに驚いてみせました。お客さん、めちゃくちゃ運がいいですよ。ちょうど今空きが出たばかりの掘り出し物があるんです。彼が提示した図面には駅徒歩分、築浅、バストイレ別、1K という好条件が並んでいます。そして家賃の欄には信じられない数字が書かれていました。3万円、相場の半分以下、いや3分の1に近い金額です。3万円ですか。何か理由があるんじゃ。健太が恐る恐る尋ねると、営業マンは声を潜めるようにして言いました。実はここ、前の入居者さんが急な転勤ですぐ退去されちゃったんですよ。大家さんが空室にしておくくらいなら安くてもいいから早く誰かに住んでほしいって言ってましてね。期間限定のキャンペーンみたいなもんです。健太の胸が高鳴りました。これを逃したら二度とこんな好条件には巡り合えないかもしれない。若さゆえの勢いと東京生活への焦りが健太の判断力を鈍らせていました。彼はその場で内見を申し込みました。第2章見えない違和感。案内されたアパートは外観も綺麗でオートロックまでついていました。部屋に入るとクリーニング直後ということもあり清潔感があります。日当たりも悪くありません。これで3万円なんて本当に夢のようだ。健太は舞い上がっていました。ただ少しだけ気になったことがありました。フローリングの一部だけ色が微妙に違うのです。まるでそこだけ張り替えたかのような。ここの床。健太が指さすと営業マンは食い気味に答えました。ああ、そこは前の人が家具を置いてて日焼けしちゃったんで大家さんがサービスで補修してくれたんですよ。親切な大家さんでしょう。なるほど、そういうことか。健太は納得しようとしました。営業マンの言葉にはよどみがなく手慣れた様子だったからです。それに部屋に入った瞬間から感じていたどこか湿っぽいような重苦しい空気も締め切っていたせいだろうと自分に言い聞かせました。どうします？他にも問い合わせが入ってるんで今日中に決めないと埋まっちゃいますよ。その言葉が決定打となりました。ここにします。健太は契約書にサインをし手付金を支払いました。こうして健太の初めての一人暮らしはあまりにも順調に、そして不気味なほど安価にスタートしたのです。第3章忍び寄る影と隣人の視線。引っ越し初日の夜、荷ほどきを終えた健太はコンビニで買った弁当を食べながら新しい生活に思いを馳せていました。静かでした。駅に近い割には外の騒音もあまり聞こえてきません。しかしその静寂が逆に不気味さを増幅させているようでした。夜中、ふと目が覚めました。どこからか音が聞こえるような気がしたのです。ミシミシという床がきしむような音、あるいは誰かがブツブツとつぶやいているような声。耳を澄ますと音は消えますが、意識をそらすとまた聞こえてくるような、そんな感覚でした。疲れているだけだ。健太は布団を頭までかぶり、無理やり眠りにつきました。翌朝、ゴミ出しのために部屋を出ると、廊下で隣の部屋の住人と鉢合わせしました。中年の女性でした。挨拶をしようとした健太に対し、女性はぎょっとしたような顔で健太を見つめ、そしてすぐに目をそらしました。まるで見てはいけないものを見たかのように。あの部屋に越してきたのね。すれ違いざま、女性がぼそりとつぶやいたのが聞こえました。健太が振り返ると、女性は足早に去っていきました。その背中には明らかな拒絶と、そして哀れみのようなものが漂っていました。健太の心に小さな黒いシミのような不安が広がっていきました。第4章衝撃の事実。違和感は
日に日に増していきました。部屋にいると誰かに見られているような視線を感じるのです。空調をつけていないのに急に寒気がすることもありました。そして何よりアパートの他の住人たちが健太を避けているのが明らかでした。挨拶をしても無視されるか逃げるように去っていきます。入居して1週間が経ったある日、大学の帰り道、アパートの近くにある公園のベンチで以前会った隣の女性が猫に餌をやっているのを見かけました。健太は意を決して声をかけました。23号室に越してきた佐藤です。先日はどうも。女性は驚いた様子でしたが、健太の真剣な表情を見て観念したようにため息をつきました。あなた、知らされてないの？女性の声は震えていました。何をですか？あの部屋のことよ。半年前にね、そこで男の人が亡くなったのよ。発見が遅れて、夏場だったから、それはもう大変なことになってたのよ。健太の頭が真っ白になりました。亡くなった、発見が遅れた、それはつまり、孤独死、あるいは警察も来て大騒ぎだったわ。特殊清掃の業者が入って、床も張り替えて、それなのに、不動産屋は何も言わなかったの。健太は言葉を失いました。床の色の違い、湿っぽい空気、深夜の物音、すべての点が線でつながり、背筋が凍りつくような恐怖に襲われました。自分は、人が死んで腐敗した場所に、知らずに寝起きしていたのです。第5章不動産屋の裏切り。翌日、健太は大学を休み、不動産屋へと向かいました。怒りで手が震えていました。店に入ると、調子のいい営業マンがまた別の客に笑顔で接客しているのが見えました。健太に気づくと彼は少し嫌な顔をしましたが、すぐに営業スマイルを貼り付けました。あれ、佐藤さん、どうしました？何か不具合でも？どうしました？じゃないですよ。健太はカウンターに身を乗り出しました。あの部屋、事故物件ですよね。前の人が亡くなってますよね。なんで隠してたんですか？店内の空気が凍りつきました。他の客やスタッフの視線が集まります。営業マンは慌てた様子で、健太を店の奥の相談スペースへと誘導しました。ちょっと、大きい声出さないでくださいよ。営業マンの声から、先ほどの愛想の良さは消えていました。隠してたわけじゃありませんよ。前の入居者さんは、確かに亡くなりましたけど、それは病死です。事件性はないんですよ。病死だろうが何だろうが、人が死んで発見が遅れた部屋なんて、普通は言いますよね。説明義務があるんじゃないですか。健太が詰め寄ると、営業マンは鼻で笑いました。お客さん、法律のこと詳しくないみたいですね。確かに告知義務はありますよ。でもね、それは直後の入居者に対してだけなんです。あなたの前に入った人がすぐに退去したって言いましたよね。つまり、あなたは事故後の2人目の入居者なんです。だから、告知義務はないんですよ。それは嘘でした。健太の前に入居者などいなかったはずです。隣の女性は、事故の後はずっと空室だったと言っていました。健太はそれを指摘しましたが、営業マンは涼しい顔でかわしました。いやいや、1ヶ月だけ住んだ人がいたんですよ。記録も残ってますから。とにかく、契約書にサインしたのはあなたです。嫌なら出て行ってもいいですけど、初期費用も礼金も返ってきませんよ。それが契約ですから、完全に開き直った態度でした。健太は悔しさと無力感で涙が出そうになりました。第6章孤独な戦いと希望の光。不動産屋を出た健太は途方に暮れていました。このまま泣き寝入りするしかないのか。しかし、あの部屋に住み続けることは精神的にもう限界でした。かといって、引っ越すための金銭的な余裕もありません。実家の親に相談すれば心配をかけるし、自分の不注意を責められるかもしれない。その夜、健太はネットカフェに泊まりました。あの部屋には戻りたくなかったのです。パソコンで事故物件告知義務と検索し続けました。そこで、ある事実に行き当たりました。不動産屋が言っていた2人目の入居者には、告知しなくていいというルールは、確かに都市伝説のように広まっているが、必ずしもそうではないということ。そして、短期間で入居者を入れ替えて、告知義務を消そうとする、いわゆる名義貸しのような悪質な手口が存在すること。健太は、消費者ホットライン188に電話をかけました。相談員は、健太の話を親身になって聞いてくれ、そして力強く言いました。それは、消費者契約法における不利益事実の不告知にあたる可能性が高いです。それに、国土交通省のガイドラインでも、
人の死に関する心理的瑕疵の告知については明確な基準が示されています。泣き寝入りする必要はありません。専門家を紹介しますから戦いましょう。その言葉に健太は救われた気がしました。自分は間違っていない。悪いのは事実を隠して騙した不動産屋の方だ。健太の中に戦う勇気が湧いてきました。第7章反撃の準備。紹介された弁護士は不動産トラブルに強いベテランでした。健太が集めた情報と隣人の証言メモを見て弁護士は静かにうなずきました。典型的な手口ですね。間に一人入居者を挟むことで告知義務をロンダリングしようとする。しかし221年に策定された国土交通省のガイドラインでは賃貸取引において自然死や日常生活の中での不慮の死を除き原則としておよそ3年間は告知義務があるとされています。発見が遅れて特殊清掃が入ったようなケースはこれに該当する可能性が極めて高い。でも間に誰か住んでいたら関係ないって言われました。弁護士はメガネの奥の目を鋭く光らせました。仮に一時的な入居者がいたとしてもそれが告知義務を免れるためのダミーであったり短期間であったりする場合告知義務は消滅しないという判例も出てきています。ましてや近隣住民が知っているような状況で借り手に伝えないのは信義則違反です。徹底的にやりましょう。弁護士の指示に従い健太は不動産屋への通知書の作成に取り掛かりました。契約の取り消し、敷金、礼金、仲介手数料、全家賃の全額返還、そして引っ越しにかかった費用と慰謝料の請求、それらを記した内容証明郵便を不動産屋に送りつけるのです。これは単なる金銭トラブルではない。人の尊厳と誠実な取引を踏みにじったことへの怒りの表明でした。健太は震える手でペンを握りしめました。もう弱気な自分ではありませんでした。第8章法という名の鉄槌。数日後健太は弁護士と共に再び不動産屋を訪れました。内容証明郵便が届いた直後とあって店内の空気は張り詰めていました。例の営業マンが出てきましたがその顔色は土色でした。奥からこわもてな店長も出てきました。先生、わざわざご足労いただかなくても話し合いで解決できたんじゃないですか。店長がもみ出をしながら弁護士に近づきます。話し合いに応じなかったのはそちらだと伺っていますが弁護士は冷ややかに言い放ちました。私の依頼人に対し不実のことを告げ重要な事実を隠蔽して契約させた。これは消費者契約法第4条に基づく取り消し事由に該当します。また宅地建物取引業法第35条の重要事項説明義務違反でもあります。営業マンが反論しようと口を開きました。だから言ったじゃないですか。間に一人入居してるんです。だから告知義務はその入居者の契約書と家賃の支払い記録を見せていただけますか。弁護士が鋭く切り込みました。もしそれが架空の人物だったり従業員の名義貸しだったりしたら詐欺罪に問われる可能性もありますよ。それに近隣住民の方から事故の後ずっと空室だったという証言も得ています。営業マンの顔が引きつりました。嘘がバレている。その事実を突きつけられ彼は言葉を失いました。ガイドラインを悪用した告知義務逃れは行政処分の対象にもなり得ます。都庁の不動産業課に通報してもよろしいんですよ。行政処分という言葉を聞いた瞬間店長の顔から血の気が引きました。営業停止になれば店の存続に関わります。第9章完全なる勝利。待ってください。通報だけは勘弁してください。店長が頭を下げました。営業マンもそれに続いて深々と頭を下げました。傲慢な態度は見る影もありません。佐藤さん、本当に申し訳ありませんでした。魔が差したというかノルマがきつくて営業マンが言い訳がましくつぶやきましたが健太は冷ややかな目で見下ろしました。あなたにとってはただのノルマかもしれません。でも僕にとっては生活の場なんです。恐怖で眠れない夜を過ごした僕の気持ちがわかりますか。健太の言葉に営業マンは返す言葉もなくただ縮こまるばかりでした。交渉の結果こちらの要求は全て認められました。支払った費用の全額返還、引っ越し費用の負担、そして精神的苦痛に対する慰謝料、合計で数十万円が健太の口座に振り込まれることになりました。契約書を破棄し店を出た健太は大きく深呼吸をしました。
駅前の雑踏の空気が以前よりも澄んで感じられました。それは彼が自分自身の力と法律という武器を使って理不尽な悪意に打ち勝った証でした。第10章新たな生活の始まり。後日、健太は別の不動産屋で新しい部屋を見つけました。今度は相場通りの家賃で、築年数もそれなりでしたが、何よりも隠し事のない誠実な担当者が紹介してくれた部屋でした。内見の際、健太は担当者に尋ねました。ここは事故物件じゃないですよね。担当者は驚いた顔をしましたが、すぐに真剣な表情で答えました。はい、違います。告知事項がある場合は必ず図面にも記載しますし、口頭でも説明します。それが私たちの義務ですから。その言葉を聞いて健太は心から安心しました。新しい部屋は前の部屋よりも狭く、駅から少し遠くなりました。しかし夜は静かに眠れます。隣人と笑顔で挨拶ができます。それがどれほど幸せなことか、健太は身をもって知っていました。今回のトラブルで健太は多くのことを学びました。安すぎるものには裏があること、困った時には公的な相談窓口や専門家を頼るべきだということ、そして何より知識は自分を守る最大の武器になるということ。大学のキャンパスに向かう健太の足取りは軽く、その瞳には自信が宿っていました。東京での生活はようやく本当の意味で始まったのです。今回の法律 Tips コーナー。今回のトラブルで登場した重要な法律と知識を解説します。1つ目は宅地建物取引業法の告知義務です。不動産会社は借りようとする人に対して契約の判断に影響を与える重要な事実を説明する義務があります。過去にその部屋で自殺や殺人、あるいは発見が遅れた孤独死などがあった場合、これは心理的瑕疵と呼ばれ、借り手に伝えなければなりません。2つ目は国土交通省のガイドラインです。令和3年に策定されたガイドラインでは、賃貸物件において自然死や日常生活の中での不慮の死以外の死が発生し、特殊清掃が行われた場合などは原則としておよそ3年間は告知しなければならないとされています。間に誰かが短期間住んだからといって直ちに告知義務が消えるわけではありません。3つ目は消費者契約法第4条です。事業者が重要な事実をわざと告げなかったり、嘘の説明をして消費者を誤認させたりした場合、消費者はその契約を取り消すことができます。もし相場より異常に安い物件を見つけたり、入居後に不審な点に気づいたりしたら、一人で悩まずに消費者ホットライン188や弁護士などの専門家に相談しましょう。正しい知識があなたの生活を守ります。本動画はフィクションであり、専門的な法的助言ではありません。実際のトラブルについては、必ず弁護士等の専門家や国民生活センターなどの公的機関にご相談ください。この動画が気に入ってもらえたら、ぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。これからもスカッとしながら、法律を味方につけるエピソードをお届けします。